皆さんこんにちは、フクロウです。今日は本日配信されたイグゾスヒーローズというゲームのリセマラ情報をお伝えしたいと思います。その前にこちらのゲーム、コマンド選択 RPG となっていて、このようにね、ド派手なスキル、エフェクトが魅力となっています。で、このスキルをね、使うキャラクターが大事なんですけど、これをですね、契約と呼ばれるガチャでね、ゲットします。で、このガチャですね、ストーリーの12をクリアしないと、まだ表示されないので、まあ、どんどんね、ストーリーを進めるという形になります。引き直し可能10連っていうのがあってですね、これで好きなキャラクターが出るまでガチャをし放題となっています。で、まあ、たくさんのキャラクターがね、出るよって言われてるんですけど、どれが当たりかね、いまいちよくわかりません。ただですね、こちらのゲーム、韓国ではすでにリリースされていて、まあね、キャラクターの評価が決まっています。で、星5がね、当たりなのは当然なんですけど、まあ、いろんなサイトを見るとね、ベルナデットとかね、バラッカーっていうキャラクターが、まあ、結構ね、上位に来てるかなというふうに思うので、まあ、ここら辺を中心にね、たくさん星5を狙っていってもらえればいいかなと思います。ちなみにね、まあ、ガチャのね、演出もすごいですし、まあ、ストーリーもね、結構重厚なものとなっています。このマントを取るときに、まあ、虹色に光るとね、星5が確定するという形になっています。で、この後ですね、ガチャの終了画面で、引き直し、確定、で、戻るという風に表示されるんで、まあ、戻るを選ぶとね、ストーリーに戻ることができると。まあ、引き直しを途中でやめられるという形になります。で、まあ、いろんなキャラクターが出るんで、まあ、好きなキャラクターをね、選んでもらえればいいかなと思います。私はね、まあ、ベルナデットをね、信じて、まあ、確定しているという状態になります。で、こちらのゲームね、気になる方は概要欄から DL できるので、まあ、ぜひね、実際遊んでもらえればいいかなと思います。ただね、1.6GB ぐらい必要なので、まあ、容量が足りる人はね、遊んでもらえればいいかなというふうに思います。